震度2。Seismic intensity 2. 奄美大島北緊東急地震速報。マグニチュード Earthquake early 4.6 warning. 最大震度2。第2報受信。信号。奄美大島北東沖。深さ 20km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は120秒以上。マグニチュード 4.5。震度0未満、奄美大島。最大震度1の地震が発生しました。